つもご視聴コメントありがとうございます。今日も楽しいチャンネル楽しんでいきましょう。はい、今日はですね、以前ですね、お風呂場が壊れてしまってシャワールームを作ったんですけど、そこの壁が木材がむき出しなんですよ。で、壁がない状態なんですよね。で、もうすぐ多分明日ぐらいに台風が来るんで、ちょっとそれまでにですね、急いで壁をちょっと作っていきたいと思います。では、ちょっとバタバタしますけど、頑張っていきましょうか。もしよろしければ高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。じゃあ今日も一日楽しんでいきましょう。はい、今日はですね、壁を、この壁にですね、トタンをつけたいと思います。この白いやつですね。これ何もない状態なんですよ。で、もうすぐ台風が来るらしいんで、ここちょっとやっとかないとですね、大変なことになりますね。で、この上の瓦から雨漏りしてるんですよね、どっか。それはまた今度しましょうか。一旦骨組みとか作ってやっていきたいと思います。
ひとまずできました。こんな感じです。で、この部分ちょっと失敗してしまったんですけど、また別のトタンを買ってきれいにしたいと思います。ちょっとね、雨で急ぎだったんでバタバタしてやったんですけど、まあ、うまくなってよかったです。で、ここの穴はですね、お風呂場の換気扇ですね。で、また別のなんかカバーみたいなのを貼りたいと思います。で、こんな感じで終わりました。はい、終わりました。いやー、なかなか大変でしたね。まだ細かい部分が終わってないんですけど、それは後ほどまた改めて晴れた日にやっていきたいと思います。はい、まあ、ひとまず台風が来る前に終わったんでよかったですわ。ではまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。